ます。はい。おはようございます。はい。なんかいい場所ですね、ここ。ロケーションはすごいいいところです。ねえ、海のそばで。昔からある海水じゃないですか。へえ。なんか昔は観光地やった。おお。今は冷めてました。いやいやいや、雰囲気あっていいじゃないですか。